私にプレゼントですか？カホにします。図書館では静かに、ですよね。いけない。私も同じです気をつけましょうね。これです。次のライブの参考にと思いまして。そしてこれも。はい、年が明けると一息ついた頃に期末テストがやってきます。私、ついスクールアイドル活動にのめり込んでしまうので、今から少しずつ対策を立てておこうと思いまして。両親とも約束がありますしよかったらお手伝いしますよ。はい、お願いされちゃいます。ええ、そうしましょう。あ、そういえば、今日はなぜこの図書館まで連れてきてくれたのですか？あなたの家からだと学園の図書室の方が近いですよね。嬉しいです。ありがとうございます。聖歌隊？大きな声を出してしまいました。教会に聖歌隊、楽しみです。それにあなたと二人で見学できるなんてまるでクリスマスデートですね。本気系サンタクロースの刹那です。今日はいつも私を支えてくれるあなたのためにプレゼントがあるんです。と言っても、私のプレゼントは形のあるものではありません。私のプレゼントは感謝の気持ち、大好きの気持ちです。いつも私たちのために頑張ってくれるあなたが、とってもとっても大好きです。